さん、こんにちは。ドラマ「太陽にほえろ」でデビューして以来、俳優として活躍する勝野洋さん。そんな勝野洋さんですが、娘さんがお亡くなりになるという悲しい過去をお持ちです。またその際の闘病生活がかなり壮絶だったそうです。そんな経験をされている勝野洋さんは現在どのような活動をしているのでしょうか。またキャシー中島さんとのおしどり夫婦としても知られていますが、馴れ初めはかなり意外だったようです。今回は勝野洋さんの娘さんの死因、闘病生活、そして勝野洋さんの現在の活動、キャシー中島さんとの馴れ初めについてご紹介します。まずは娘さんについてご紹介します。娘さんのお名前は勝野菜々美さんと言います。幼少期からテレビに出演し、モデルやシンガーソングライターとしても活動していました。また多彩な才能を生かしてジュエリーデザイナーとしても活躍されていたのですが、2009年の7月29歳という若さで亡くなってしまいます。勝野菜々美さんの命を奪った病気は小細胞肺がんでした。2008年11月に結婚された菜々美さんは、新婚ほやほやの幸せ絶頂期にがんと宣告されてしまったのです。小細胞肺がんは小さな細胞が密集して広がっていくがんです。肺がんの中でも進行が早く、早期発見が難しいと言われている小細胞肺がん。また一般的には喫煙者が患いやすいとされる小細胞肺がんですが、菜々美さん自身も家族も非喫煙者だったのです。そんな背景もあってか、菜々美さんも家族も肺がんとは思わなかったのかもしれません。2008年11月に結婚された勝野菜々美さん、その後新婚旅行先のハワイへと出発します。旅行先では咳が止まらなかったそうですが、挙式や旅行の疲れがたまったものと思っていたとか。ところが体調は悪くなるばかり、帰国後すぐに病院で診察を受け、肺炎と診断されますが、処方された薬の効果もなく咳が止まらない状態が続いたといいます。そこで改めて国立がんセンターで精密検査を受けたところ、小細胞肺がんと判明。同時に生存率 6% の宣告を受けてしまいます。しかし菜々美さんは気丈にも、私が 6% に入ればいいんでしょう、大丈夫、私は戦うからとポジティブに病魔と向き合い始めますが、そこから壮絶な闘病生活が始まります。手術はせず抗がん剤に頼るしかないほど進行していたという菜々美さんの肺がん。その進行は想像以上に早く、体のあらゆるところに転移していきました。勝野菜々美さんのがんは骨やおでこにも転移、一時は効果が見られた抗がん剤も効かなくなり、辛い日々が続いたそうです。しかし菜々美さんは常に前向きでした。新しい治療法を探しては絶対に負けないと病魔に向き合っていたといいます。そんな娘の姿に母親のキャシー中島さんは、娘がやりたいことは全てやらせてあげたいという一心で菜々美さんに付き添っていたそう。あらゆる治療を試してみたものの、がんの進行を止めることができず、無情にもがんに蝕まれた体は衰弱していきます。そんな中、菜々美さんは家に帰りたいと医師に訴え、一泊の外泊許可をもらいました。一時退院で自宅に帰った日には家族で外食。しかし翌日再び病院へ戻った菜々美さんの容態は急変します。そして2009年7月7日、両親、夫、弟に見守られながら息を引き取ったそうです。肺がんと闘った菜々美さんでしたが、享年29歳という若さで亡くなりました。ご両親は菜々美さんの遺体を抱きしめ号泣。妹のかなえさんは前日から仕事で海外に渡っており、最後に立ち会えなかったといいます。かなえさんは姉菜々美さんの命日となる2022年7月7日にインスタグラムを更新し、忘れられない菜々美の言葉はたくさんあるけど、闘病中にお姉ちゃんが苦しむ姿に家族みんなが変わりたいと泣いた時があります。するとお姉ちゃん、痛みと苦しみをすっとそれをこらえ、凛とした表情で、私でいい、私でよかったんだと言いました。病室では家族一人一人に愛してるよって言い、
伝え続けたお姉ちゃん。また来るからね、の後は。バイバイじゃなくて、愛してるよ、だった。その言葉はずっと生きていて、私たちはいつもナナミの愛を感じています。と綴られていました。ナナミさんの優しさと真の強さを感じますね。娘さんを癌で亡くされるという過去を持つ勝野博さんですが、若い頃、青山学院大学在学中に生活費を稼ぐために劇団に所属してモデルのアルバイトをしていたそうです。もともとは俳優になるつもりはなかったのに、劇団のマネージャーの推薦で太陽に吠えろの監督に会ったところ、一目で気に入られてしまったのです。当時から清潔感あふれる好青年だったようで、最初は石原裕次郎さんに会えるのが楽しみで挨拶に行ったはずが、レギュラーで出演することになってしまったそうです。その後、テキサス刑事として殉職する際は歴代トップの高視聴率で語り継がれています。視聴率において伝説的数字を残している勝野博さんですが、現在はどういった活動をされているのでしょうか。勝野博さんは現在勝野劇団として舞台を中心にファミリーで活躍されています。六本木の俳優座で虹の彼方にキーちゃんとまーちゃんの秘密の公演が開催されていました。内容はキャシー中島さんのお母様とダイヤモンドユカイさんのお母様の友情物語というもので、戦時中にタイムスリップしたりファンタジーな世界が繰り広げられたそうです。脚本は次女の勝野かなえさんが担当し、ダンサーとしても出演、米兵捕虜役で長男の陽介さんも参加しています。ファミリー総出での取り組みです。公演中はキャシーさんも連日劇場に顔を出していたそうですよ。あまりメディアで見ることがないので、もう俳優としては活動していないのかと思いましたが、まだまだ現役のようですね。家族総出で演劇をされたりと、家族仲がとてもいい勝野博さん、キャリー中島さんとのおしどり夫婦としても知られていますが、二人の馴れ初めはかなり意外だったようです。実際にお二人が話されていましたので、そちらをご紹介します。複数人で同席してお酒を飲んだのがお二人の初めましてだったそうです。しかし気がつくと二人だけになってしまいました。さらに店を変えて飲み、夜明けが近く帰りのタクシーに同乗します。キャリー中島さん、家が近づいたところで私がなんとなく言ったんです。猫好き、うちに可愛い猫がいるんだけど見ていかない？そしたら、好きだよ、見たいって。ところが勝野さん、家に着くと同時に酔いつぶれてしまった。勝野博さん、あの時酒さえ飲まなければ。猫が好きなのは本当なんですよ。僕は猫だけじゃなくて生き物はみんな好きで、子供の頃はカエルをポケットに入れたり蛇を首に巻いたりして遊んでいた。キャリー中島さん、彼はそのまま寝ていたから、私はメモを残して仕事に出たんですけど、夕方帰宅したらまだ寝ているじゃありませんか。仕事が心配になって、勝野さん勝野さんと声をかけたんです。そしたらパッと飛び起きて、え、ここはどこ、なんでここにいるの、続けて、俺なんかしたというので、私はやだーと言ったんです。何もするわけないじゃないという意味で。ところが彼は何かあってのやだーだと思い込んだのね。仕事大丈夫だったの、と聞いたら、うん、今日はないって。じゃあご飯作るわね、と。その頃私の料理なんて鮭を焼くくらいだったんですけど、それを食べてそのまま居ついてしまった。勝野博さん、あの日酒さえ飲まなければ。何度でも言います、どうやら二人の馴れ初めは一夜の勘違いが原因だったそうです。しかしそれでもこれだけ長い年月を過ごされているわけですから、本当に奇跡的な出会いで運命の相手だったのでしょう。いかがでしたか。今回は勝野博さんの娘さんの闘病生活や現在の活動、奥さんとの馴れ初めなどをご紹介しました。最後までご視聴ありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それでは、また。